今ここはゆっくりな流れ、こっちは速い流れ、ここも速い流れですね。こっちは車流、こっちは上流。車流だと逆、出っ張りになるとそこで水深が多い。地形のどの部分で取ったのか、どういうその細かいものが溜まりやすいような場所で取ったのか、それとも荒いような場所に溜まりやすいところで取ったのか、なんてことを理解して取るのと、とにかくいいや取っちゃえって取るのとではやっぱ違う、ね、たった1メートル違ったって必ずしもその流径が一緒とは限らないわけですね。そういうことをどういうところでサンプリングをするかとか、そういうことを考えるときにもその物の動きの原理原則っていうのはある程度は見た方がいいんじゃないかと思います。見てください、今砂が浮いて流れてるのとそこを張って流れてるのがありますね。浮いて流れてるのって何色してますか？白ですね。私今さっき白いやつは細かいって言ったらいいですけど、細かいものって浮いて浮いて皆さんが SS って撮ってるじゃないですか。こういう世界ですね。こうやって浮いたようなものっていうのがで、まあ、サスペンデッドセリングですよね、SS ってね。だから浮遊状態、浮遊車として運ばれる、サスペンデッドロードとして運ばれる土砂です。それからもう一つ、サスペンデッドロードと対応する言葉としては、ベトローという言葉がありますね。ベトロー、送流車ですね。送流車として運ばれるものというのが今、という、まあ、緑のようなスタイルです。洗い物というのはベトローとして運ばれやすいし、細かいものというのは SS として運ばれる。まあ、当たり前のことです。この装置は水は動かしません。代わりに砂を動かします、ね、そうするとさっき言ったその振動流と同じこと、砂があってその振動流が起こると状況というのを今度水を止めといて砂を動かして相対的には同じですよという状況を作りましょうというそういう実験装置です。今
神道流を起こしてますけど、この神道流の振幅っていうのは、周期が大きくなる、水深が小さくなる、波紋が大きくなる、大きくなる、そういう傾向があります。今周期1秒で振幅させますけど、縞模様の中から少し凹凸が大きくなっているところが出てきますよね。で、その凹凸が大きくなっているところの周りでは砂が巻き上げられている状況が分かりますか。凸凹がその大きい場所と小さい場所で砂の大きさが違う。